やっと来ました。こっちなんもない。あ、そうだね、なんかいろいろやってるみたいだよ。ステーキもやってる。サイコロステーキ食べちゃえば。普通の沖縄そばもある。ヤギ刺しがある。ちょっとじゃあチャレンジ入店しちゃうよ。ヤギ定食にしよう。この時すでに長寿番付でその時も2年連続全ての商品、マカロニ。そして84年にでプリンター、これがヤギの刺身で厚さが3ミリ、フーチバって言ってヨモギがアクセント。これがヤギ汁で油が0、1、2、3まで選べて、普通はどれくらいですかっつったら1って言われたから1にした。濃いのが好きな人は3とか2なんじゃない、油多めみたいな。お、ヤギ刺し用専用のタレだ、すごい。これは骨を捨てる場所だ。フルと醤油、カツオ、昆布、酢、生姜の肉調味料。大丈夫じゃない。ヤギさん。全然わかんない。初のヤギ汁って言ったらヤギ汁だな。食べてみよう。おつゆだけもらえない。それでも肉も食べてみよう。それでも肉も食べてみよう。本当だ、精力つきそうな味だ。はい、なんか
ぱみたいな。なんで元気が出るって言うんだろうね。この骨がさ、華奢なのがすごいかわいそうになる。栄養分と言ったらなんでなんだろうね。多分小さい動物の方がね、栄養分流出してんだよ、そもそも勝手な時代。ちょっと薬っぽいやつですね、お肉が。ゆず、刻みニンニク、お酢、七味唐辛子。元気出てきたかもしれない。うん、味噌汁のタレがうまい。
ー